せーの、皆さんこんばんは、むけなです。はい、ということで今日はまた募集系になるんですけれども、はい、また趣味好きですよねって女子は、ま、ずそうですよ、みんな好きですよねって大好きです。馬先の先輩とか、まあ、学校の先輩とかもそうだし、まあ、そういった年上の方落とす方法知りたくないですかって話、めっちゃ知りたい。今回教えます、正解を。わかりますよね。お年上男性を落としたことがあるという方に、うん、方法を聞きました。そちらを、紹介していきたいと思います。はい、じゃあまずありきたりのやつ、うんうん、みんな知ってるよねってやつからいきます、はい、基本は敬語だけど時にタメ口を使うっていう、これね、割合を教えてくれてる方がいました敬語6、タメ口5です。なるほど、割と多め。待って待って、この子さ11で話してで出会ったけど64でいいのかな。だから割と半々ぐらいでいいよっていうことだよね。ちょい多めぐらいじゃない。私もっと8-2とかだと思ったの。8-2もいた。8-2もいた。うん、まああれだね、関係性で変えてもいいかもね。確かにね、バイトの先輩ぐらいの関係だったら、うん、こんぐらいで言ってもいいし、うん、上司とかなんて、もっとあ、まあまあ上司は無理やね、とかになってきたら8-2とかね、うん、知ってることも知らないふりして年上男性にたくさん知識披露させて優越感感じさせてあげる。あー、年上でも確かにそれって年上ならではの、そうそうそう、その同年代にはあんまりそういうことを感じないわけじゃん、多分男の人も、うん、だからそれはいいかもね。似てるのあったんだよね。行ったことある場所や食べたことあるものでも初めてっていう、うわー、これもなんか年下ならではの男性の優越感じゃない。そうだね、行ったことないのみたいな、うん、連れてってあげるよみたいなことじゃん。嬉しいだろうな。でもそこ嘘つけ、なんかさ、うん、すごくない、嘘つけんの。でもさ、1回しか行ったことない場所ぐらいだったらさ、もう記憶なくせるくない。まあ1回ぐらい、確かにね、でも初めてかもみたいな絶対行けるって。ディズニーとかはもう無理やん。うん、無理だね。まあ、無理だけど、例えばさ、夜ドライブ連れてってくれました、年上の人が、うんうんうん、私これ夜にドライブとか意外と初めてかもとかって言えるくらい多分。あー、確かにね、なんかそのギリみたいな確かに確かに自分が多く話すよりも相手にいっぱい話してもらえるように聞き役に回る、会話をハテナで返すっていう、会話のテクニックだね。だからそうだね、そうだね。なんか意外と、なんでだろうね、年上になった途端にこう、うん、話を聞く方がいいらしいよ。あ、そうなんだ。会話をハテナで返す、いろいろ話した時に、え、それってどうなんですかとか。あー、でも確かに嬉しいよね、嬉しいのかも、質問されるのって、うん、しかもそのちょっとやっぱ分かんない感じが出るじゃん、年下の。はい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 。何もかも褒める。年を重ねるごとにつれて褒められることが少なくなるから結構喜んでくれる。なるほどね、まあ、褒められるのはまあ年上年下限らず嬉しいことだけど、うんうん、年上の人は特に褒められる機会減ってくんだなと思って。確かにそうなのかな、うん、なんかできるとかさ当たり前になってったりするから、うん、そこで褒めてくれる年下の子は可愛いっていうか、なんかいいよね。確かに。で、多分これも似たような感じだけど、やっぱり頼りになるパワーワードでとことん甘えるっていうのがあって、やっぱ頼りにされたいっていうのも、あー、やっぱあるんだ。その褒められたいとかとちょっと似てる気がする。この子は俺がいないとっていう、その感じ、めんどくさいね。え、頼るってどうす、例えばどういうとこ。でもこれは言うことが大事らしいよ、まず。あー、なるほどね、うん、あー、あと頼るけど、うんうん、っていうのがあって、頼るけどあんま子供っぽいところを見せない、そこの線引き大事だよ。確かにこのさ、うん、年下の時に思うのってさ、子供逆にガキっぽく見られてたら嫌だよね。そうだから恋愛には見れないよみたいな感じだったら嫌だなって思うじゃんね、うん、でもその線引きむずいじゃんね。いや、むずいのよ。どうやるかっていうことだよね。そうなんだよね。子供っぽく見せちゃうといけないってことでしょ、うん、ちょっとじゃあこれなんじゃないかっていう答えが、はい、アンサーがありまして、仕草を年下に振り切るところは振り切って、うん、常識的なかっこマナーとかはちゃんとする。あー、なるほど。だからそこでやっぱこの子はちゃんとした子だみたいな、一、うん、はいはい、人でもちゃんと頑張ってるみたいな、うんうん、なんかそのね、これね、部活とかもあったんだよね。部活の先輩だったら部活をめちゃめちゃ頑張るとか、バイト先の先輩だったらバイトをめちゃくちゃちゃんとやるとか、うんうん、でも裏では甘えるみたいな。なるほどね。だからそこはちゃんと見せるっていうのがやっぱその子供っぽく見られないっていう。あー、なるほど。もしかしたら繋がるかもしれない。確かにね。あと、うん、褒めるところで先輩としてだけじゃなくて男性としても褒めるっていうのがあって、あ、仕事のこととかですごい先輩何でもできますね、うん、まあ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 言うよねぐらいのことだけど、うん、男性のところってなると急にその上下関係を離れて男女としての会話になるっていうか、分かんないけど、そういうことだから。例えば何を言うんだろう。先輩としては分かりやすいじゃん、うん、え、先輩マジでシュート上手いですねとかそういうことでしょじゃあ男性として褒めるっていうのは例えばどこを褒めればいいんだろう。ガタイいいですね。ですね。ちげえか。ガタイいいですね。
まあ、これはじゃあ学校だと思うんだけど、挨拶、ああ、うん、挨拶ね。でそして他の先輩とかとも仲良くして俺だけじゃないのって気にさせる。うわ、それで彼氏できたって言ってます、ね、やっぱりその同学年にやっぱ勝たなきゃいけないわけ、うんうんうん、なんせ年下っていうのは。そうだね、やっぱ同学年が近くに一番いるから、うんうん、でも同学年はあ、なんとかおはようみたいな感じじゃん、はい、でもさ後輩はあ、なんとか先輩おはようございますって、うん、愛嬌たっぷりで言ってもそれが普通なわけ。確かに。だからそこでちょっとやっぱ可愛いって思われるし、でも他の先輩にもちゃんと挨拶をするっていう。なるほどね、うん、そうすることで、あの子って先輩で仲いいの俺だけじゃないんだみたいな、ちょっとってなるらしいから、そこもちょっとまあその駆け引き的な要素としてそれも入れたらいいと思う。なるほどね。男はみんな赤ちゃん、甘えさせる、可愛がる。それ来てた来てた。赤ちゃんっていうか、うん、その逆に年下の女の子に甘やかされたい人多いって。へえ、そうなの。え、そうなのって感じだよね。知らなかった。だから意外と男の人って、うん、まあ頼られたら嬉しいとかもあったけど、うんうん、時にはでもそうだよね。彼女に対してってなったら、うんうん、やっぱそういう癒しとか、ね、弱みを見せれるとかを求めたりするから、うん、確かに甘やかすことも大事みたいな。そうだね、うん、こういう甘えさせることもできますよっていうオーラを出しとく。むずいかないけど、でもそういうことだよね、うん、多分大事かもこれ。しかも例えば部長やってる子とか責任感がある立場の人とかって、うん、特にそこでコロッと行きやすい気がする。確かに。そうかも。いつも気を張ってたりするからね、うん、そう。だからちょっと悩みを聞いてあげる場面とかがあったら一番いいよね。確かに。そこで。あとね、これ男の子から来てたやつがあって、はいはい、これじゃあもうほんまやんっていうやつがあるけど、うんうん、素直でナチュラルな子が好きだな、ワンちゃんみたいで可愛いってなる。あ、要するに年下ってなった途端にもう素直が強いのよ、うん、でもそうだね。結構女の子からも来てたんだけど、うんうん、駆け引き通用しないので素直にストレートに伝える、うんうんうん、とにかく好きバレした上で話しかけ続ける、ま、うんうん、っすぐ恋ぶつける。あ、でも多かった多かった。でもさ、うん、結局さ、うん、うちらも逆で考えた時に、うん、まあ、男女で変わるかもしれないって思うけど、うん、でもやっぱそこの部分は素直に来てくれる年下って嬉しくない？めっちゃ嬉しい。直球なのよ、うん、男女ともにそうかもって思った。いや、そりゃそうだわ。普段は年下っぽさ全開でいくけど、お酒入ると色っぽくするギャップ。おっつ、きた来た来た来た。オーバー20。オーバー20の話。オーバー20用の話なんだけど、これでもむずくない？わかんないんだけど、この色っぽくはむずいよね。どうやんのかよくわかんないけど、でも確かにギャップ大事だよね。じゃあ例えば明るくいつもアタックみたいな感じの子がお酒飲んだらちょっと弱みが出るとか、うんうん、そういうのでもいいし、でもお酒っていうのは1個使えるよね。確かに。切り替えポイントみたいな感じで、うん、色っぽくはちょっとね、細かく教えていただきたいんですけど。色っぽくって何ですか？何なんですかね。年上なのに可愛いって思ったら言う。これ何がいいんだと思う？可愛いって言われないのかな、やっぱ同年代の子には。あー、言われないかもね。かな、うん、年下のそのなんか可愛いって言われるのにちょっと普段ない人だからってなるのかな。なるのかも。しかも、あ、そっか、でもさ、可愛いってちょっと上からな感じしない？確かに。言う方がちょっと年上だったりとか、うんうんうん、ちょっと転がされてる感じじゃないけど、あるね、それ。あれみたいな、うん、お前の手の内じゃね俺、うん、みたいなのがいいのかな、ちょっとある。うわー、これでもさ、別にさ、言える気がするんだけど。可愛いは結構言いやすくない？だからさ、なんか思うんだけどさ、結構さ、うん、年上の人にするアタックって分かりやすいし、うん、自分も生きやすいかもしれないね。確かに。年下の男の子よりも。だって何してもいいと思うもんね、年上だったら。別に許されるやん。許されるっていうマインドでいけるし、うん、簡単なんじゃない？なんかさ、分かる。いや、分かる分かる。同年代よりも簡単じゃね？分かる。同い年より絶対簡単だと思う、うん、年下よりも簡単じゃね？うん、だと思うわ、完全に、ね、なんかいいかも。いいかも。なんかいいかも。なんかいいかも。何が？あ、これは年上だからできるねっていうやつ、うん、好きなタイプを聞いて、じゃあそれになりますねっていう。うわで、これもさっき言ったのと一緒で、こんな年上にしか言えんくない？うん、そりゃそう。ねえ、分かった。だからさ、女もさ、年下男子に引っかかんだよね。そういうことだね。年下男子グイグイだよねって話したじゃん、うん、違うよ。男子とかじゃなくても年下ってグイグイいけるものなのよ。そうなんだね。だから分かっ、だからあいつらも俺らの方が、ね、そう、若くて悔しいのかっていうから。だってさ、これさ、男が言ってるのも結構想像つくない？全然つくつく。で、全然好きじゃない、うん、って言われたらって考えたら、うちらもやったらいいよ。そうだね。だからは、うん、年下男子にされて嬉しいこと割とそのままやっちゃったらそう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 、いいのかもしれない。いい、やったら。じゃあ最後に、うん、これ、まあ、大事だよね。まあ、うん、まあ年上とか関係なくみんな聞けやっていうことで、めっちゃ笑うっていうやつで。めっちゃ笑う。なんか年上とか関係ないかもとか思うんですけど、あ、まあ、でも、うん、年下はより魅力的に見えるかも、うん、めっちゃ笑ってくれたら。確かにね。無邪気な可愛さもあるね。そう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 、なんかその感じが出るし、うん、めっちゃ笑っとけばいいんだ、とりあえずね。めっちゃ笑ってください。バカみたいに。でございました。でもなんかさ、うん、全部聞いてなんかできそうってね、思った。みんな用意できそうじゃない？うん、これさ、年下男子
とかの方がむずいさ。いやそうね、絶対。え、だから次それ募集してみよう。ね、それ募集してみよう、うん、ということで年上しか勝たんって思った人はチャンネル登録、高評価、コメント無断転載よろしくお願いします。次の動画も見てね。せーの、おやすみ。